ああなんだこれなんだこれ、鼻噛んできますね。余談だけど、ラデンちゃん配信外ではミュートしてるかもしれないけど、僕らと通話するとき鼻かむときミュートしてくれないんだよね。ズビビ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 ってやるんだよね。僕はミュートします。